航空機利用客の急激な増加に伴い、世界各国で進められている次世代航空機プロジェクト。しかし今の日本の空港事情ではそれらの航空機に対応しきれないという。それは一体なぜか。そしてそれを解決するためにある驚くべき計画が進められていた。航空業界では世界経済の拡大に伴い、航空機の利用客が10年後には今の2倍、20年後には3倍にまで膨れ上がることが確実とされ、現状のままでは利用客の需要に対し対応しきれないことが予想されている。その解決策として世界各国で次世代航空機の開発が急ピッチで進められていた。次世代航空機プロジェクト1、スーパージャンボ。利用客の増加という問題に対し解決策の一つとして、便数を増やさずとも一度により多くの乗客を輸送する方法が挙げられる。そこで現在進められているのが、これまで最大421名を運ぶことが可能だった大型ジャンボジェット機よりさらに多くの乗客を乗せられる旅客機を作るプロジェクト。まずフランスのエアバス社で2005年の就航に向け開発されているのがスーパージャンボ A3XX。 現在の飛行機よりも機体を大型にし、客室は全て2階建て、最大乗客555名を一気に運ぶことができる旅客機である。さらにアメリカでは NASA がボーイング社と共同で開発を行っている。まるでステルス機のような機体、その名もブレンデッドウィングボディ機。通常旅客機の客席は機体の中心部に存在する。ところがこのブレンデッドウィングボディ機は、驚くべきことに翼の内部にまで座席を設置することにより800人もの旅客スペースを確保することができるというのだ。そしてこれら乗客定数が増すことで旅客運賃が安くなることも期待できる。だが次世代航空機の開発はこれだけではない。次世代航空機プロジェクト2、スーパーソニックトランスポーター。利用客増加に対するもう一つの解決策として、飛行時間を短縮しフライトの回数を増やすという方法が挙げられる。それを可能にするのが超音速旅客機。技術革新により騒音や排出物などの問題も解決された新型エンジンが開発され、マッハ2以上という超音速で飛行することが可能になり、短時間の旅客輸送を実現する新型 SST 開発ブームが到来した。まずアメリカでは NASA が開発中の SST がある。これは以前ロシアが開発途中で中止したツボレフ144の研究を引き継いで完成した新型 SST TU-144、 現在飛行実験中である。この TU-144 は定員数300名以上での実用化を目指しており、実現すれば安い運賃での超音速の旅が可能になる。さらに NASA はこの TU-144 の改良型をボーイング社との共同で開発中。この機体は音速時の空気抵抗を減らすため、なんとコックピット前面の窓をなくしてしまった。そのためパイロットはモニターの映像を見て操縦を行うという画期的方式を採用。これによりマッハ 2.5 の巡航速度を実現しようとしている。そしてこの日本でも航空宇宙技術研究所で SST の開発が行われていた。この SST はコンコルドに比べ乗客は3倍の300名、騒音も2分の1以下という、まさにスーパープレーンとなるのだ。これら SST の開発が順調に進み実用化されれば、海外への飛行時間が大幅に短縮できる。例えば東京ロサンゼルス間は現在10時間かかるが、 SST ならなんとおよそ半分の5時間で移動可能。日帰り旅行も夢ではない。そしてこれら夢の次世代 SST は2020年の就航を目標に開発中であるという。スーパージャンボや SST が実用化されるようになるのも時間の問題だな。するとですよ、海外まで半分の時間で行けるんですよ。ハワイまで3時間半、通勤圏内です。いや、和田君、あのプレビューに参加するんだったらもうちょっとためになること言ってちょうだいよ、ね、すいません。それに日本の次世代航空機を取り巻く現状を見ると、和田さんのように手間出しで喜ぶことはできないんです。ああ、それがさっき言ってた日本の対応ってやつだな。ええ、田口さん、はい、もう一つの方のファイルを。はい、
JA2 のファイルをスタートします。世界就航目前のスーパージャンボや超音速旅客機 SST。 しかし我が日本はこれら次世代航空機の実現を前にある重大な難問を抱えていた。次世代航空機はその離発着に長さ4000メートルの滑走路が必要と考えられます。しかし今の日本にはその長さの滑走路を持つ空港が不足していると考えられます。実は次世代航空機は機体の重量や形状などから離発着に長さ4000メートルの滑走路が必要と考えられている。しかし現在日本で4000メートル級の滑走路は成田空港の A 滑走路一つだけであるというのだ。しかも国際線利用客の6割が首都圏に集中する現状において、成田国際空港は滑走路1本のみで稼働しており、ピーク時には2分に1回のペースで離発着が行われているほどの過密状態。この状況の緩和のため現在第二滑走路を建設中ではあるが、これは長さ2180メートルしかない。また同じく首都圏の羽田空港に目を移しても滑走路は最大で3000メートル、土地の構造上を延長することは難しい。つまり本来過密状態を解消するために実用化されるはずの次世代航空機も、その受け皿となる空港に十分な滑走路がなければ対応は難しく、このままでは次世代航空機が日本に離発着できないばかり、増加する利用客への対応も十分できない状況なのだ。この現状を回避するためには首都圏に新たな大型空港の建設が必要と考えられます。しかし首都圏に新たな空港を作るとしても、空港の建設ができるほどの広大な土地の確保は全く不可能。土地を買収するにしても天文学的な金額になってしまう。また首都圏から離れた土地に余裕のある郊外への建設も考えられるが、アクセス時間や往復の運賃などを考えると非常に不便な空港になってしまう可能性がある。では海を埋め立てて空港を作るという方法はどうなのか。しかし東京湾はすでに 15% が埋め立てられており、その影響による環境問題が指摘されている。さらに埋め立て地では地震などの際地盤の液状化現象が起こる可能性が心配される。これは自然に作られた陸地でないがゆえに土砂の密度が少なく、そこへ地震などで水が侵入すると地盤がドロドロになってしまう現象。これ以上海を埋め立てると液状化現象の危険も高まり、もしそれが発生すれば修復にかえって莫大な費用と時間を費やさねばならない。これらの点から現在首都圏には新空港を建設することは非常に困難を極めている。果たしてこの行き詰まった日本の航空事情に何か打開策はあるのだろうか。次世代航空機が離発着する滑走路が足りないわけか。しかしもう首都圏では用地は確保できないんでしょ。ですから成田の4000メートルの滑走路1本だけで対応できるのか、その点を危惧していたんです。難しいんじゃないのかな。でも滑走路が足りないのは分かってるわけですから、何か手を打ってると思うんですけどね。そうなんです。さらに追加リサーチをかけたところ、ここへ来て滑走路不足を解消するためのプロジェクトが進行しているという情報が入ったんです。今片山君に現地に飛んでもらってます。滑走路不足と埋め立て地を増やせないという問題に対し、今日本政府は解決の切り札となりうるあるプロジェクトを進めている。エージェントの片山はその調査のため横須賀に降り立った。そこで目にしたものは横須賀湾に浮かぶ謎の構造物、全長1000メートル、幅120メートルにも及ぶ超大型浮体式海洋構造物、メガフロート。このメガフロートの持つ驚くべき機能とは一体どのようなものなのだろうか。不足を解決する日本政府の切り札、それは全長1000メートル、幅120メートルにも及ぶ超大型浮体式構造物、メガフロートである。このメガフロートはユニットと呼ばれる100から200メートルサイズの鉄製の箱をいくつも海上に集め、それらを一つにつなぎ合わせることで作り上げた、いわば海に浮かぶ人工の島である。このメガフロート計画は平成5年、運輸省日本財団の支援を受け、造船・鉄鋼17社が設立した技術研究組合によってスタート。平成10年より1000メートル級のモデルを使い、9
空港施設における機能面や耐久性の実験に至った。早速片山はこのプロジェクトの責任者である木下氏に話を聞いた。これからはもっと深い海のところにメガンフロートなら進出できるわけで、新しい国土を作っていくことができますよね。最初の利用計画としてですね、首都圏の新空港、これのメガフロートでやるということを考えています。実はこの横須賀湾のメガフロートは実験用に過ぎず、2020年の最終実用段階には全長なんと5000メートル、幅1000メートルのメガフロートが建造される予定だという。そしてこの実用型メガフロートであれば、東京湾を埋め立てることなく、次世代航空機が必要とする4000メートルの滑走路を軽々とカバーできるのだ。しかし一見単純な発想にさえ思えるこの巨大メガフロートが、本当に安定して海に浮いていられるのか。我々は海洋構造物に詳しい東海大学海洋学部吉田教授に話を聞いた。メガフロートは構造体の内部がほとんど空洞であるため、その重量が見た目よりも比較的小さくなっています。また面積が広大であるために浮力が取りやすく、その結果として薄い構造でも安定して浮くことができるわけです。メガフロートを形成するユニットは鋼鉄でできたいわば箱であり、内部の多くが空洞であるため全体の重量が小さくなっている。さらに浮力とは、水に浮かぶ物体が押しのけた水の体積に比例して大きくなる。つまりメガフロートのような広い面積を持つ浮かぶ物体は、水中部分に沈む深さが小さくても大量の海水を押しのけるため大きな浮力が得られるのである。そのため巨大な構造物であるにもかかわらず安定して浮くことができるという。だがこのような人工の巨大な浮き島を作って空港を作ることに具体的にどんなメリットがあるというのか。メリット1、建設費用。関西国際空港の埋め立て工法にかかった費用はおよそ1兆4000億円。メガフロートで新空港を作った場合、その費用はおよそ1兆円強、およそ 20% の節約ができるという。さらに複数のユニットを全国各地で製造し現場で接合するため、埋め立て地のように一箇所で作業を行うより工期を著しく短縮できるという。メリット2、環境保全。埋め立てには多量の土砂を山などから削り取って賄わなければならない。しかしメガフロートの場合それがゼロ。またメガフロートは浮島のため、埋め立て地のように潮の流れを遮断せず、海中を自然のままに残すことで海の環境を守れるのだ。メリット3、騒音問題。埋め立て地の場合、当然岸辺付近の浅瀬に空港を作ることになり、早朝や深夜の飛行には近隣住民への騒音問題が発生する。しかしメガフロートでは沖合に空港を作り、橋やトンネルでつなぐため住宅街との隔離ができ、騒音問題が解決、24時間の運航も可能となる。まるでいいことづくめに思えるメガフロートだが、果たして本当に空港として機能させる上で問題はないのだろうか。メガフロートの大敵1、波。メガフロートはいわば巨大な船のようなもの。もし大きな波が襲ってきた場合、波の力で破壊され沈没することはないのだろうか。メガフロートは、薄くて長い構造をしていますので、波の力を受けますと、普通の船と異なって、ターミ変形を起こすことになります。メガフロートは全長が1000メートルあるにもかかわらず、厚さはわずか3メートルという非常に薄い構造である。そして吉田教授によると、どのような素材の物体であってもその長さが長くなるほど同じ力でも簡単に曲がりやすくなるという。つまりメガフロートは長さ1000メートルもあるため、鋼鉄製であってもとても曲がりやすい構造になっている。仮に東京湾で最大とされる高さ4メートルの波を受けたとしても、柔軟性により衝撃を吸収、計算上その先端部でわずか63センチのたわみが生じるだけで済むという。つまり大波に襲われてもわずかなたわみで回避することができ、空港としての機能に影響がないのだ。しかも揺れもほとんど感じないという。だが
予想される問題点はこれだけではない。大敵に事故。一番大きな問題は船舶や航空機の衝突など人災による事故である。そのような事故が起きた場合、メガフロートは破壊され沈んでしまうようなことはないのだろうか。たとえタンカーが、衝突するような事故が起きたといたしましても、全体として影響が及ぶようなことはほとんどありません。実はメガフロートの内部は4メートル間隔の隔壁で細かく区切られているため、仮にタンカーなど大型船が衝突し破壊された部分に海水が入ってきても全体に影響を及ぼすことはないというのだ。しかもメガフロートは先ほど報告した通りユニットをつなぎ合わせたものであるため、その修復には潰れた部分のみを取り替えればよい。さらに航空機による事故が起きた場合、メガフロートは航空機が垂直に墜落した場合でも内部が空洞になっているため、それがクッションの役目を果たし損害を局部的なものにとどめることができる。このほかメガフロートは海水による腐食に対しても特別な加工がなされており、その耐用年数はおよそ100年以上にも及ぶという。これら数々の利点からメガフロートは空港以外にも様々な利用法が期待され、実はすでに実用化されている事業があった。それは大阪湾にある夢島・舞島を結ぶ連絡橋。埋め立て地である夢島と舞島にはその間を結ぶ橋が必要とされるが、大型船が航行する場合もあり通常の橋は作れない。そこで現在建造されているのが橋脚部分にメガフロートを使用した橋である。この橋が完成した場合、その浮体構造の特性を生かし、なんとタグボートを使って橋を90度回転、ここにどんな大型の船でも通すことが可能になるのだ。さらに国土の不足したこの日本においてメガフロートは近未来における無限の応用が考えられている。例えばメガフロートを工業用地として利用すれば、周辺住宅地への騒音や肺炎の問題が解決され、新たな工場の増設も容易になる。またメガフロート上に公園を作り、内部の空洞部分に備蓄品を備えれば、大地震の発生時救難施設や避難場所としての活用が可能である。このように様々な応用が検討されているメガフロートは日本の都市計画において無限の可能性を秘めているのだ。メガフロートか。埋め立てずに海の上を利用するとは面白い発想だな。国土の狭い日本にはぴったりの発想かもしれませんね。そうですね。しかしあれですね、次世代航空機にせよメガフロートにせよ、今まで夢や空想でしかなかったものがどんどん現実化されてるっていうのはすごいことですね。人間のこの夢見る気持ちがテクノロジーを発展させてきたんだろうな。素晴らしいことだ。やっぱり夢見ることってのは大事ですね。和田君が夢見るとかやつなんか気持ち悪いし、とんでもないのが実用化されそうだ。怖いよ怖いよ。とりあえず SST に乗って、ハワイから通勤ですか。それ君僕のことバカにしてんだろ、さっきの発言を。ハワイにこう3時間半だって、あの笑ってたもんな。少しちょっと一回ゆっくり話しよう。ハワイ級何言ってハワイの通勤って何の話ですか。